どうぞ。ああ、ご親切にね。いえ。君、今朝はありがとあ、今朝の。う。いい日を過ごしてるかい？面接失敗しちゃった。いやー、君は大丈夫。大丈夫だよ。ありがとうございます。お忍びで掃除なんかしちゃって。急いでください。さあ兄さん、もう社長室戻ろう。そうだな。さあ会長、もうお遊びはやめましょう。そうじゃな。ね、なかなかね。